しや。チッス、誰も知らない怪魚のイカルタコスケです。モンスターハンターライズコラボ第4弾。ここで勘違いしちゃいけないのが、他社コラボではなく、あくまで自社コラボの第4弾ということになっています。そして、その第4弾に選ばれた栄えあるキャラクター、それは、ラッシュ。これ、ロックマンってさ、今世代の子供たちにはどれぐらいの認知度があるかわかりませんけども、ロックマンって言ったら、もう今でこそ、モンハンがカプコンみたいなところありますけども、我々世代の初期の頃つったら、ロックマンつったらカプコンだったわけですよ。その中で、その作品の中で、初めて、主人公であるロックマンのお助けキャラの相棒として登場したのが、変形ワンチャンロボット、ラッシュ、だったわけですね。このラッシュくんはね、非常に癖のあるキャラクターだったんですけど、まあそのままね。でも最近のロックマンではもう当たり前に出てきてるから、すごい前面には出てきてる感じはしないけども、まあね、当時はね、名犬ラッシーとかね、ラッシーっていうのがね、流行っておりましたが、そのキャラクターの重ね着がやってきたわけでございます。PV 見ていただければわかります通り、まあ非常にメカメカしい形をしたロボットちゃんになっております。これは懐かしいですね。モンスターハンターワールドの時も、実はロックマンコラボっていうのはだいぶ最初の方に出てきまして、その時はね、お供アイルーが、まるっきり、ドット絵っぽいロックマンに変装してロックバスターを撃つっていうね。この時もまた音も重ね着だったんですね。ここはちょっとなんかロックマンガンガン押してきてるところなんで、まあ、今後音もの方のロックマンも期待したいところですね。これでモンスターハンターライズの方向性というものがなんとなく見えてきましたね。そう。色物多め系ということになりそうです。だってさ、今すでにさ、ゴーキーがアマテラスに乗ってたり、ゴーキーがラッシュに乗ってたりして、片やアマテラスは植物を生やしながら走り、片やラッシュは飛ぶわけでしょ。もうこの絵面の時点で、これは色物系の、コラボが増えることを絶対受け合いじゃないですか。ここ、あれだよね。ゴーキーだったのも一つでかいよね。これさ、例えばまあ、ちょっと新しいストリートファイターはわかんないけども、キャミーとかね、もうイケメン系のキャラ、まあ何が押されるかわかんないけど、だったら、まあって感じだったんですけども、ここでゴーキー、まあ代表的なキャラクターではあるけども、でもゴーキーを出して、波動拳と竜巻旋風脚と昇竜拳を出して、で、画力が入れ替わって、で、アイルーの方は今月のだけかな？月の以外も、月のだけだよね。月のか。キャラクターとしては、モンスターハンターストーリーズ2の月のだけになってますけども、もう色物じゃないですか。画面がもう超賑やかになっていくじゃないですか。なんで、今後はそういった方向に吹っ切っていくんではないかなっていうのがね、非常に、感じ取れる気がします。まあ、かっこいい系とか世界観遵守系も来るとは思うけども、今のところ、大型アップデートっていう、本来のアップデート、ストーリーが増えたりとか、モンスターが増えたりとかっていう順じているもの以外だと、カプコンの自社コラボが大きなイベントになってますんで、多分、他の、ゲームとのコラボでも、これぐらい思い切った方向に行くんじゃないですか？なんとなく、まあ、でもモンスターハンターワールドも言うてな、ちょっと選択箇所が違ったけどね。一部被ってたか、受付嬢タイラントかあったからな。ちょっとでも、ワールドの方は、まあ、リアル寄りっていうことで、バイオハザードコラボだったら、クレアとレオン。ストリートファイターだったらば、竜、桜。で、お供に、ドットロックマンが来たんだよね。なんで、映像としてはだいぶ、まあ、偏って、ってはいるものの、ライズほどははっちゃけていなかった気はします。モンスターで出てきたベヒーモスとかも、コラボモンスターのベヒーモスも超リアルに作られていたし、ウィッチャーのね、エンシェントレーシェンなんかも、かなりモンスターハンター寄りに、まあ、違和感なく作ってたんで、
まあ、多分それはワールドのリアル遵守型だと思うんですよ。なんでモンスターハンターライズはこの感じだともっとはっちゃけていくんじゃないかなっていうとこですね。これどうなんだろうね。モンスターハンターフロンティアではわけわかんないモンスターもいっぱい出たんですよ。あのマルトアモッタカのなんだっけ、あの吸血鬼のお話のコラボの時とかはまんま死んだ魚の目をした魚に人間の足が生えているっていうガノドトスが出てきたりしたんだけども、ライズはさすがにそこまではっちゃけないにせよ、もしかするとモンスターにもそういった重ね着っていうのがね来る可能性はなきにしもあらずんばといったところ。だってもうすでに味方オンハンターたちが豪気に月野にアマテラスにラッシュじゃないですか。で第5弾も待ってるわけですよ。タイミング的になんやかんや外されてるけど名作系が来ているから、逆転裁判とか魔界村とか来ると思うんですけども、まあ、その辺来たらさ、もうだってスマッシュブラザーズだもん。どっちかっていうとカプコンスマッシュブラザーズ、見た目的にはハンターたちの姿を見る限り乗り物からお供まで。なんでモンスター側もはっちゃけてきそうな気がしますね。でもやっぱり純粋にあれだよね、疑問ではあるよね。まあ、重ね着もねもちろんもらえば楽しめるんですけども、特にねモンスターハンターライズの重ね着っていろんなギミック入ってますから、特にプレイヤーの豪気に関してはまあガルクとかはねそんなに元々が多くないからギミックとか入ってなかったけども、豪気とかはもう本当に全くの別物プレイング、素手で戦うということをね良しとしてくれているようなギミックが入っていましたから、割と欲しいって言われている、まあ、新モンスターは難しいとは思う。それはね、それは難しいと思うんだけど、週一コラボとかでね。でも、武器とか防具ってさ、追加しても良くないって思うんだよ。でも追加されないじゃないですか。そこってやっぱなんか意図があるのかな？武器と防具に関しては、そこがもしかしたらモンスターハンターの世界観の遵守しているっていうところなのかな。過去作では武器出てるんだよね、武器防具がね。結構ガチめとは言わないけど、まあ最前線とかを使えやれるかどうかは別として、とりあえずまあワールドの時点でも一作前でもアーロイの弓とかね、まあまあ使える武器として、まああともう一個なんだっけ、ストームスインガーか、あっちはガチ武器でしたけどもそういったものも追加されていたんで、モンスターハンターライズでも武器とか防具って追加されたら盛り上がりそうな気がするんだけど、で、重ね着が追加できるのであれば、あとは武器のデータだけだから、そんなに大変じゃなさそうな感じはするんですけどね。でもここ出さないっていうのは逆に何かがあるってことですかね。一番個人的な予想としては、やっぱりこの自社コラボが連射してるっていうのは、去年、まあこれ毎回この話して申し訳ないけど、まあ去年の騒動で、ある程度やっぱ開発遅れとか、もしくはスケジュールが押している可能性がある。で、そういった、まあネックの部分、これバランス取らなきゃいけないからね、新しい武器出す上では、もう全然使えない武器だったらいいんだけども、あまりに弱すぎると、今度コラボで、コラボの意味がなくなってしまうから、そういった調整込み込みのスケジュールが少し押していると。バージョン 4.0 では最強の武器っていうのはここまでぐらい、まあ純武器はここまでぐらいで、でもこのちょっと押してる状態でこの強いコラボ武器を出してしまうと、まあこれ一強になってしまうと、それは避けたいと。まあ今一強武器があるっていう話はなしでね。でそうなってくると、じゃあとりあえず戦闘に問題のない重ね着から追加していこうかっていう話になっているんではないかなと個人的にはね思っております。っていうのはやっぱりバージョン 4.0 であったり、その後の新モンスターとか新難易度とか新イベント、新コンテンツかにおけるモンスターやコンテンツの難易度調整っていうのが、特に今回モンスターハンターライズは難易度調整今までよりも、まあ、下げてるか上げてるか分かんないけど、多分気は使っていると思うんですよ。初心者の人でもクリアまではいけるようにっていうね。モンスターハンターワールドアイスボーンの時はやっぱりアルバトリオン、ミラボレアス倒せないっていう人ね、ちょいちょい見かけますから、そこまでいかないけども、まあ、ある程度、やりごたえのあるモンスターを追加していく、コンテンツを追加していくっていう上で、そういった時に、まあ、なんかの弾みで、まあ、モンスターハンターはプレイヤーの
層が厚いからネタ吹きで出したつもりがものすごい攻略法を出してしまうっていう可能性がなきにしもあらずなわけだよね。かといって弱い武器は出せないってなると、やっぱりそういった後々のコンテンツの難易度調整が決まってからコラボ等々で、ある程度、まあ、映える武器だよね、うおっていう武器、うわ来たすげーっていう武器を出すのかな、それを出し惜しんでいるのかなっていうイメージを感じますね。はい。でもラッシュいいですねいや昨今の、でも11まで出てるからな、ロックマンもな、昨今の子たちもラッシュはわかるのかな、てなわけで楽しみにしておきましょう。それでは誰も知らない狩人、イカレタコスケでした。回れ回れやれ風車、また同じ場所へ帰って、揺れて揺れて果て間な心、君は知らない。